皆さん、こんにちは。こんにちは。中風一円京哲司と申します。今日は友人と話すとき、いつからですますじゃなくて、フレンドリーな話し方を使いますかというテーマについて発表させていただきます。じゃあ、始めます。どうしてこのテーマを決めたかというと、私は日本語を勉強するとき、いつも、私は、あなた、ですます使っていて、でも、いつからこんなフレンドリーな話し方を使いますか？私は知りたいからです。例えば、お前さ、食べる、行こうぜ、などです。はい、私の予想は、大学生は多分最初はですます使って、でもすぐにフレンドリーな話し方とかタメ口を使います。でも社会人は多分いつもですます長い時間いつもですます使って、だんだんこんなフレンドリーな話し方を使うようになります。じゃあ、どんな人に調査しましたか？皆さん見てください。どうして大学生と男性の人数が多いかというと、私は男性です。そして今女性ですから、大学生と男性の話し方を知りたいということです。じゃあ、質問1の1。一番仲がいい同じ性別の友人と話すとき、例えば男性と男性、女性と女性、自分のことと相手のことを何と呼びますか？結果はこれです。大学生男性は自分のことを俺とかわしと呼びます。相手はいつもお前。でも社会人男性は自分のことを俺もあるし私もありますけど、相手は名前と呼びます。大学生女性と社会人女性は大体一緒です。自分のことを私、相手は名前とかニックネームと呼びます。じゃあ質問1の2。初めてその友人に会った時ですます使いますか？はいの場合はいつからタメ口に変えましたか？実は大学生と社会人の関係があんまりありません。なぜかというと、子供の頃の友人だったらですます全然使いませんでした。でも大学や会社の時の友人だったら自己紹介の時ですます使って、大体2日から1週間からくらいそんなフレンドリーな話し方を使うようになります。じゃあ質問2の1。さっきの質問1の1、大体一緒。違うところは赤の文字です。一番仲がいい違う性別の友人と話すとき、例えば男性と女性、女性と男性、自分のことと相手のことを何と呼びますか？変えますか？じゃあ、ちょっと戻ります。さっきの質問1の1、こんな感じ。男性と男性、女性と女性。でも男性と女性、女性と男性はこれです。違うところは一つだけです。大学生男性は大学生女性に話すとき、自分のことを同じ俺とかわしと呼びますけど、相手は名前とかニックネームと呼びます。じゃあ質問3。友人じゃなくてクラスメイトか同僚と話すときですますがタメ口のどっちをよく使いますか？実はちょっとびっくりしました。どうして大学生は全員タメ口をよく使います。社会人は全員ですます使います。
最後の質問。私たちは外国人なんですが、日本人の友達を作りたいけど、でもいつからそんなフレンドリーな話し方を使ったらいいですか？アドバイスを知っていただけませんか？大学生のアドバイスは、自己紹介の時にですます使います。でもすぐにタメ口を使った方がいいですよ。そして相手の距離が近くなります。でも社会人は、最初は敬語使った方がいいですよ。そして空気を読むことに注意してください。そうですね。日本人の社会人らしいですよ。じゃあ自分の国の話し方と比べて、台湾と日本は大人になったら敬語をよく使います。でも日本人の敬語はちょっと複雑だと思います。例えば丁寧な言葉を使って、そして単語も変えます。例えば日本では持ってくれ。敬語はすいません、これを持っていただけませんか？複雑ですね。でも台湾では丁寧な言葉を使うだけです。例えば赤の文字、パイセン、チアン。じゃあ感想は、実は私は台湾の時の仕事は教師、先生の仕事を知っていましたが、でも今学生に戻りました。そして周りの人との距離が近くなるためにタメ口を使おう。そして空気を読むことにも注意しようと思います。じゃあ以上で発表終わりました。最後まで聞いてくれてありがとう